今日は私からレイさんよ。元気いっぱいレイさん、負けへんで、ルーちゃんです。さあ行くわよルニー。このラインに一列並んでギョギョグ散歩しようと思ったけど、あっちに興味が。新年早々自由だな。そんなこと言ってる場合じゃないわよルニー。早くついてきなさいよ。わかってるけど、今日結構散歩距離歩いてるのにレイさん全然ペースが落ちへんな。しっかりついてきて。あ、でもレイさんがこうやってグイグイ引っ張ってくれるから、ルーちゃんもついていかななーなと思ってついていくのね、必死です。